桜咲くその下で人は笑い、そして泣く。桜咲くその下で人は集い、そして歌う。
がとうございます。ありがとうございました。はい、改めまして、こんにちは。こんにちは、リーハです。リーハです。はい。あの震災から今日で、ジャスト3ヶ月ですね。あの、恐ろしかった震災から3ヶ月で、あの、昨日の新聞見てたらまだ行方不明が8000人もいるということで、大変なんですが、音楽で皆さんを元気づけられたらいいなと思い、リハも日々頑張っております。はい。ということで、はい、本当に3月の11? 何がおとともライブの予定が。おとともはね、多分3月のそう18か19ぐらい。18予定だったんですが、はい、残念ながら、ちょっと、その時は私も落ちていて、なかなかできなかったということで、はい、はい、3ヶ月ぶりにおとともライブが再開できまして、本当に皆さんありがとうございます。今日はありがとうございます。ありがとうございます。はい。ね。はい。ね、今日は本当に、あの、いつも、もうドキ、ワクワクしてるんですけど、今日は本当にね。今日はすごいですよ、皆さん。今日ワクワクしてます。今日のお客様は最高にラッキーですよね。はい。はい。今日は、はい。ガールズで、あ、いつもがね、ラッキーじゃないってわけじゃないですよ。そうそうそう。ごめんなさい、すいませんね。あの、いつものレギュラーメンバーのね、フォーク54さん。そうですね。すいません。はい。申し訳ないです。今回は、はい、女性バージョンで行きたいんで。いいですか？なかなかないので。申し訳ないです。はい。はい、次回はね。ね。次回はぜひ、あの、はい、フォーク53にも。今度はじゃあ、男祭り、ボーイズ、親父ズね。なんかほら、ね、演奏する人が、そこにも、あっちにもいっぱいいるからね。ミュージシャンたくさんいるね。ミュージシャンがそことそこと。どうも、こんにちは、どうも。どうも、どうも、あ、どうも。ありがとうございます。はい。今日はね、はい。本当に、素敵な、はい。いろんなところでね、あの、本当にここだけじゃなくて、いろんなところでライブを、はい、して、あの、すごく出会いをね、大切にしてるんですけれども、はい、そんな出会いの中で本当に素敵なね、アーティストさんと、今日来ていただいて、はい、本当に。出会って、はい。あの、遠いところからね、来ていただいて、本当にありがとうございます、はい。はい。そんなわけでね、今日はね、最初から最後まで、本当に。盛りだくさん。盛りだくさんで、もう、本当にね、パンパンになっちゃうぐらいですよ。パンパンで。はい。もうね、幸せいっぱいでね、帰ってもらう。ね、ね。で、テッシーなんですけども、いつの間にか、あの、リーハに、なんか、じわじわ入ってきて。え、あの、エアコンのこの位置をもっと変えられますか？ね、モロに来ちゃうんだよね。うん、ね。寒いんで、そう。あ、こっちに来ます？もしあれだったら。寒いですか？あ、そっか。じゃあ、これちょっと弱めるか、これをなんか、向きをこう。ちょうどね、当たっちゃうんだよね。うん。そうそう。上になんか棒みたいの、なんかこう。棒。これ向き変えられる？上に、うん、上に向けてくれる？あ、いけ。いや、それはまずいかな。はい。ちょっと向き上になった？上に。大丈夫？動かない？じゃあ、それはね。壊れちゃうじゃん。ね。逆に真下になったよ。あ。はい。はい。じゃあね、何か寒かったり暑かったり何かあったら遠慮なく。はい、遠慮なく言ってください。演奏中でも言ってくださいねって。はい。あの麦茶くれとか何でもいいんで私たちに言ってください。はい、スタッフですから。はい、スタッフなので。はい、あと、はい。はい、そこにいる、あの、親父たちにも使ってください。はい、使ってください。はい。ノーギャラで働いてます。はい、働いてます。頑張ってます。はい。彼らもミュージシャンです。はい。そう、さっきの話でね、うん、あの、テッシーがね、なんとなくリハにこう、じわじわ入り込んできて、はい、今定着してますね。はい、ありがとうございます。ね、はい、アウェイもいっぱい行ってね。でもなんか、いい感じになってきましたよね。はい。だんだんと、ね。ギターが入ってもね。ね。素敵な。はい。はい。はい。岸谷五郎だって。いい男じゃん、あれ。今、あの、秀吉やってんじゃん。ね、まあ、私はそのなんかティッシュが最近カンニングの竹山にしか見えなくて。メガネかけると、あの、後でよく見てください。ごめんなさい、なんか話ばっかりで。じゃあ次行きましょうか。次の曲。はい、じゃあ、あの、まだ、
よしこちゃんからじゃあ紹介。これだよね。次だっけ？次、あれ違うっけ？あ、エンジェルか。エンジェルか。間違えた。じゃあ次の曲は、最初の曲は、はい、春の曲だったんですけども、次の曲は、夏。冬の。間違った。冬です。はい。冬の曲、リーハのオリジナル曲。クリスマスソングですけど。はい。聴いていただきたいと思います。では聴いてください。エンジェルナイト。ワン、ツー、スリー、フォー。待ち合わせの場所へ白い息吐きながら急ぐ、でもいつもと違うさ。
二人は夢の中、はい、ありがとうございます。エンジェルナイトでした。はい、ありがとうございました。次だね。はい、曲順を間違えてました。はい、ですね、実はですね、今日は、嬉しいというか、お知らせがありまして何、実はめでた、いやいやいや私ありがとうございます。そう、じゃなくて、あの、新しい命が、あの、芽生えるのは同じなんですが、リーハー、ちょっと新曲を今日ご披露したいと思います。はい、なんだ、そんなことかって私が、あの、妊娠した方がいいの？無理でしょ。いやいや、まだまだ。いや、もう、あのね、ちょっと動揺してる。動揺してる、そうなんです。まあ、これ実はですね、ぶっちゃけ、震災がありまして、まあ、あの、一回沈んで、これちょっと長い話になっちゃうかもしれないけど、ちょっとまあ応援ソングみたいなのを作っちゃおうかな、ちょっとベタなんですけど、どうしようかなと思いながら作ってたらできたので、リエちゃんにこの間相談したらいいんじゃないっていう感じでやろうよって言ってくれたので、はい、今日本当にこんな曲できましたっていうくらいのご報告ぐらいですけども、はい、皆さん温かい目と心と鼻と口で、はい、そうですね、聞いてください。あの、そう、水曜日にね、あの、初めて聞きまして、今日やっちゃうんで、まあ、いろんなことが起こると思います。そう、あの、はい、次聞くときには全然変わってるかもしれないし、もっと違う曲になってると思うんですけども、はい、ある意味今日はちょっとレアな、はい、まだね、あの、題名も決まってない曲なので、皆さんよかったらこの曲を聴いて題名をつけてください、今日、はい、よろしかったら、はい、はい、なんかね、あの、思い浮かんだらね、つけていただけたらなと思います。はい、よろしくお願いします。はい、では聴いてください。ドキドキする。大丈夫、はい、大丈夫、大丈夫、大丈夫、あ、大丈夫でいい、いきます。歩いて行く
しっかり手をつないで幼い頃歌ったあの歌口ずさんで迷ってつまずいてそれでも前を見てやがて見えるだろう暖かい光が風に乗り聞こえてくるたち輝くからあなたの隣に私がいて私の隣にあなたがいるララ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 一人じゃないララララ大丈夫心配しないで私がいてあなたの隣に私がいるもうね、後半がね、全然違うもんね、なんかね、練習とね、またいろいろ変わるんで、バージョンがね、はい。はい。こんな感じの曲ができましたので、これからもまた歌っていきたいと思います。ぜひ皆さんタイトル今日つけてください。よろしくお願いします。はい。大丈夫？うん、大丈夫もいい、ね。大丈夫がいい？弟子は一人じゃないとか言ってたけど、ね。一人じゃない。私は明日とかね、うん、明日とかね。うん、まあ、みんなでね、つけていきたいと思います。じゃあ次の曲で最後の曲になります。はい。ありがとうございます。今日はまだまだこれから、今日はね、もうすごい、本当にいいですよ。こっからですよ、もう。こっからですよね。もう、うちらもね、はい、オープニングアクトみたいな感じ、はい、感じでね、やらせていただいてますんでね。はい、よろしくお願いします。はい。ということで、次の曲で、最後の曲になります。はい。今日はね、皆さん、はい、たくさん集まっていただき、ありがとうございます。はい。そう、今日、隣に、皆さん隣の、勝負ご覧になりました？すごい綺麗に咲いてますよ ね。ちょっとずつね、はい、紫と白のね、お花がね、たくさん咲いててね。ほんと、素晴らしい、ロケーションで、はい、素敵ですね。はい。はい、散歩道はね、普通に月曜定休日で、その他は、11時から3時までやってますんでね、ランチもしに来てください。
ぜひぜひね、はい、食べに来てください。じゃあ最後の曲、最後です。はい、皆さんに心を込めて、癒す気持ちで、リエが癒します。はい。今日なんか面白いね。どこに行くか分かんないよ。今日。はい。よし。大丈夫？シールドほら大丈夫？準備準備。何？そうだね。はい。準備。はい。じゃあ行きたいと思います。では聞いてください。すべては風の中へ。自分でやって面白くなっちゃってちょっとこれをね今はいでは聞いてください。全ては風の中へ。ちょっと待って忘れてください。落ち着く。フォロー引いて。じゃあフォロー引いて。どうして人は恋をするの？どうして心は変わるの？もしも永遠の愛を望むなら、その命差し出すことできるの？優しい呪文で幸せになれるよ。そう、あなたのそばで呼んでいる。泣きたくなったらここへ。愛しい人の住む場所へ、いつも見つめてたの。羽添え幸せだけを祈り、遠くから傷ついた心しずく落とせば、そう、あなたはまた恋に落ちる。泣きたくなったらここへおいで、私が抱いてあげる。ずっと寂しくなったらここへ。幸せになれるよ。そう、あなたのそばで呼んでいる。今日はみんなありがとうね。ありがとう。ありがとう。ちょっと失礼します。泣きたくなったらここへ。
かプラステッシーでした。この後もね、お楽しみください。めっちゃ楽しいですよ。